ゴッドイーター行きますか。ゴッドイーター当たります。やった、ゴッドイーター、はい、やった、よかった、取れた。あー、その下はちょっとな、見えてる範囲であんまりいい台空いてないんで、まあ上行きますか。まあ、なんかでもね、上がバラエティしてないんですよね、もう。でも今日多分ね、結構上行ってっからな、みんな。下行くか。なんか、ピンとくる機種ないっすね。よし、これにします。ミリオン、おはようございます。おはようございます。12分の4です、ついに。もうこれで3分の1やからね。そうね、はい。どうですか、負け頭としての気分は。負け頭、いやでも最近すこぶる調子がいいです。いい、いい、あの本当収支も今私今月プラス5000枚とかで、あ、いい、昨日もちょっと6000、そう、5000枚って17日ぞ。プラスで終わってる時点で調子いいんですね。なるほどね、はい、なるほどなるほど。なんか前回さ、まあ、負けたじゃん。そう、負けて、ね、で4連敗中なんですよ、ゆうちゃんが、はい、でさすがに、え、そんなもんだっけ。ちょっと言ってたと思うけどな。4連敗、新しいルールになってから4連敗、まあ、1回も勝ってないってことだよね、はい、そうなりますね。で前回もう本当にクビになりかけてて、もう今日は絶対に勝つっていうふうにエンディングで言ってて、クビになってなかったんだっけ。まだなってないです。ゲストアイナミユコじゃなかったっけ。あ、違います、違う、ゲストじゃないですよ、レギュラーです。違う、本当ギリギリな状態なの、はい、今、ね、崖っぷちなんです。で、なんか今日までにちゃんと予習をしてくるって言ってたよね、最後、はい、予習してきました。で、今日予習した台取れました。あ、何で予習してきたの。ゴッドイーターです。ちゃんと二郎さん の, あの寝台切り、うん、見てきました。いい、いい、いい、そんなの。なんで今日は完璧です。違う首にされるからね、ちょっとね、持ち上げとかないとね。そうそうそう、全然違う。もうかっこよかった、あの二郎さん。ダメダメダメ、まあ、ゴッドイーターで言えばね、二郎だからね。そうですよね。そんなダメよ、全然効かない。これでもダメですか、うん、でもダメです。まだギリギリ、まあ、首の皮1枚繋がってるだけで本当どうなるか分からへんから。でも今回収支が、はい、ゆうちゃん個人のがマイナスになった場合はちょっと罰ゲームじゃないけど、はい、なんかちょっと写真の提出をしてくれるってことなんで、はい、結構お恥ずかしい写真を今。ほんまか、なんか前回父出せって言われたじゃないですか。さすがに父は出せないんですけど、ちょっとそのぐらい恥ずかしいぐらいの写真、ちょっとあの昔のフォルダから探し出してきたんで。え、でも父もあります。あの収支によってあります。全然あるよ、うん、別に。なんかマイナス500枚とかだったらそんな、ね、やっぱお乳出すほどでもないなと思うけど、マイナス3000枚とかいったらやっぱちょっともうね、そうね、もういっちゃって、だって3000枚いっちゃったらこのね3人での収支みたいなもう、うん、まあほぼマイナスになっちゃうから、うん、そうそうそう、そうなった時にはもう、そうだね、いいですか。まあ見る人は限られると思うからさ、はい、そんなに覚悟は決めときます。別にこっちだって見たくて言ってるわけちゃうから。ないんですか。ちゃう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 、ほんまに見たくて言うてへん。もうそのいやいや、それでしか落としどころなくなるぐらいの。ええよ、まあ情報よこれでも。ちょっと覚悟は決めときます。今日からは見てくれてる人にはもし名前のところにこう JIRO を書いてる、そうなるよね。おー、なんかおもろいね。どう、ジャンバリのみんな元気。早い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 、まだよ。そっか、まだ17日しか経ってないが2週間くらいだね。そっかそっか。まあとりあえず、はい、ゆうちゃんがいろんな罰もかかってますし、そうですね、うん、はい、全員のね収支をプラスに、していけるように頑張りたいと思いますので、最後までお付き合いよろしくお願いします。お願いします。ゆうちゃん、はい、ゴッドイーターよろしくお願いします。よろしくお願いします。ゴッドイーターは結構打ってる？時々打ってますけど、そこまで打ち込んでるかって言われたらそんな打ち込んでないんですけど、まあ、人気でなかなか取れないっていうのもあるしね。最近寝台もいっぱい出てるし。そうですよね、うん、でも安心してください。
安心してください。何ですか？二郎さんの動画をしっかり見てきましたので。ありがとうございます。今日の目標何枚？ちなみにプラス300枚。ほらとりあえずもう人の分まで補填しようなんて、そんな贅沢なことは思ってません。とりあえず自分が勝てるところを目指してます。あ、じゃあ収支をプラスにちゃんと持っていくぞっていうところだね。はい、そうです。一旦はい、連敗阻止したいなと思って。一旦止めないとずっと言われちゃうもんね。そうなんですよ。またもうなんか父見せろって言われちゃうんで。あ、これは一旦じゃない？あ、ミッション大丈夫。チャンスアップがいっぱい絡んでくるはず。3体、残り3体大丈夫。よし、さあ332ゲーム総投資今14本で、本日初の初当たりウィンでございます。当たりました。ありがとうございます。さすがですさすがなの。私はもう天井がテンプレなんで。そんなことないよ。右上がり、はい、さあ始まります。まずは相手ですね。誰ですか？ハンニバール。チャンス目を引けばいいということです。そんな簡単に弾けるものではありませんもうリプレイで仕留めちゃいましょう。そうだね、リプレイだね、はい、リプレイ 50% であるかな。はい、50% で活性化バトル。そうだよ。リア役で 100% バトルには行ってくれます。はい、じゃあ 50%あ、行きました。あ、あ、いや、スイカもいけるって。でバトル、ここでリプレイでもいいからね。 20% 5分の1で当たる。あ、緑、これはいけるんじゃない。なかった。でもバカンスモードまた行きました。めっちゃ強そうな前兆だった。チャンスアップとか絡んでましたよ。攻撃も当たってない。これは大丈夫でしょう。あ、なんか、あ、いけますね。はい、 OK、 上手にリプレイしてました。めっちゃ引くじゃん。トリプラゴッドイーターの力だ。でフォア系は多分チェリー引いたからかな。300枚です。2連続はダメ。やってない、頼む。やばい、残り4ゲーム。もうここ抜けたらもう天井よ。ダメ、もうさすがにずっと。あ、やだ、引いてる。チャンス目がいい。あ、ごめんなさい、またバーディーになっちゃう。失礼しました。追加 25%、 さっきと同じ流れ。デジャブ、ボタンが押せなくなれば。あ、お願い、止まってて。フリーズ、フリーズしてろ。あ、押せる。もう、あ、でも V フラ、え、V フラしてない。あ、V フラマジよかった。よかった。351ゲームで総投資12本です。危ないとこだったもんね。本当危なかった、ね、危ない。天井まで行くとこだったけど、なんとかチャンスゾーンで、うん、行きました。また胃が痛くなるとこでした。大丈夫大丈夫。
ょっと音ちっちゃくしますね。いやでもいいね、2人で荒紙バーストいいですね。しっかりそんな投資もかからずなんで。いやでもね、あれは本当にゆうちゃんがナイスだった。300超えて大ピンチのところをチャンスオンでね、自ら持ってきたわけだから。はい、あ、同じチェリーですね。オッケー、チェリー引こう、チェリー引こう、チェリーリプレイ引こう。チャンス目、あー大要約じゃないけど、もう取ってていいと思う。チャンス目なかなか引けないからね。あと10ゲーム。あ、チェリー、やだー。でこのあと書き換え抽選もしてくれるんで、とりあえずリプレイか何でもいいから引く。あ、でもヒットはしてる。ここで、あ、でも耐えてる。これ取ったんじゃないかな。このあと無地色、赤、あ、取ってる。よいしょ、チャンス目からです。いや、いいね、スルーしなかったから。スルーしたらもう入ってるかもしれないです、私。帰らないで。はい、さあ順調に重ねております。はい、あげだ。はい、お、水地、ここでレア役。私も水地レア役。300ぐらい欲しい。あ、少ない、210、まあ、水地で210か。224。ちょっと負けた、ちょっと負けた、負けた。さすが、どっこいどっこいです。2人で漆黒上位 AT まで行けば、うん、全然ありえますね。え、ゴッドインってどこを向く、どういう風にすればこういっぱい出せるの。まず、1000枚出して、うんうん、そこから上位 AT の漆黒の捕食者ってところまで行くと、ちょっと継続しやすくなってるんで、はい、そこまで持ってって、社前の有力感を切った後に、うん、一部で紙落ちってプレミアム AT になるんで、あの510枚乗るようなあれですか。あ、そうです、そうです、ループしてくれるやつになるんで、うん、そこでたくさん乗せるか、うん、もうあれですね、あのオーバーキルして、うん、人気覚醒で、うん、めっちゃ乗せる。あ、7揃いの人か、つくよみさんです。あ、いいじゃん。7揃いカットインが出るの、出やすい荒紙になってます。はい、たようやくチャンス目ですね。だれだ、ビーナスさん、スイカですね。ここでもね、ストックが1個あるんで、もう1箇所、チャンス目。太陽光引けなくてもこの台は勝てますから。そこめっちゃいいですよね。うん、頑張れるポイント。レア役が滑ってきたら、スイカがこんにちはしたらプレーだ。あー、チェリー、いや強チェリーなら着地。あー、でもいっぱいいる。3回引いた、赤までいった。さあバトル、リプレイ。あ、OK。あー、ずれてほしい。もう1回頼んます。これは大丈夫、はい、おー来たー。おー、上手、完璧だ。うわー、今日は生きる気がしてきたぞー。誰とも順調ではないですか。あ、あ、え、本当だ、アリサランプじゃない、この子なんて言うんだろう。何、これランプがついた、何かあるの。初めて見ました。わかりません。何かいいことがあるの、あるのかな。え、どうなんだろう。でも大体こういうとこさ、つくのさ、いいじゃん。そうですよね。だってモンキーでもさ、アリサがついたらさ、なんか3桁乗るじゃん。そうですよね。どうする、1000枚以上乗るとかだったら。
全然聞いてないもう必死すぎて全然聞いてもらえてない。え、普通にこんなにスルーされるなんて、あ、びっくりしちゃった。え、ちょっとウキウキな気持ちでさやったら、え、鮮明になったらどうするみたいなやつたらさ、普通に無視された悲しい。じゃ今真剣だね、ごめんね、邪魔してごめん。え、調べて調べて、ちょっと多重業務すぎて今。あ、ごめんねごめんね、私が悪かった、私がちゃちゃ入れたのが悪かった。もしかしたらチャンス目引いたんでオーバーキルしてるのかもしれない。なるほど、赤でここもらってますと。オーバーキルならオーバーキルで出てくるんですけど、あ、消えたランプ。あ、でもオーバーキル出てこない。すごいことが起こるかもよ、この後。この後もう爆発するかもしれないよ。ふわーって行きます、うん。え、中断とか止まるかな。あ、下段だ。赤が選ばれるとか。はい、あ、水っち千枚乗ったりするんじゃないの。あ、そうで、千枚とか乗りますよね。きっとここランプついてたんだもん。いきますね。はい、お、いきます。え、500枚超えとかないですか。せめて、めっちゃ早い。え、212こん、何ですかこのランプ。当たり。安心してください、あなた当たりますよの告知じゃない。初めて見たんですけどこのランプ。こんな、なんかすごい遊ばれた気分です。212枚取ったしいいじゃん。ちょっとなんか不完全燃焼です。なんかもっとなんか髪のせいとか。まあ確かにめったに見ることないもんね。あ、もうびっくりしてボタン押すの忘れてた。ここあのサブ液晶。チャンス名ハンニバル、まだハテナになってからもあるんで。まあそうだね。さあ残り1ゲームでリプレイを引きました。バトルには行ってなかったみたいです。さあサクッと終わりました。539枚、ストーリーは3、まあちょいマイナスぐらいですね今。もう一回畳みかける。うわ、危険。ちょっと厳しいこれも。あー、チャンス目引いてます。うまい、うまい。え、あ、よかった、干せないです。ふう、危ない。え、ちょっと今日本当うまいんですけど、しっかり対応役を引けてます。2連続チャンス目で指してる。ここですごい乗せたいな。一式ピンチ外れで200かな。200、464枚です。はい、デフォルトです。いきます。あ、この人カリギュラさん、チェリー変換が起こりやすい。あ、ここでここで境地引こう。今日のゆうちゃんならいける日なんじゃないですか。なんか今日ならいける気がしますよね、うん、もう一回引こう。リプレイでもいいんだよ。ヒットはしてる。あ、あ、もう一回引いてる。オーバーキルチャンス。はい。ほい。スイカ2回引きました。
いや、これはもう撮ってるでしょ。白いけど、あ、よかったもうレア役の引きが今日は神がかっております。いいとこでちゃんと引けてるね。今日は私が出しますよ、お二人の分まで。期待してます。ほい、まあ、また一式もうコツコツ貯めてます。あ、リプレイ250。前にゆうちゃんとこの番組で並び打ちした時、はい、カバネリを一緒に並び打ちした時もゆうちゃん調子よくて勝ってたよ。あ、うん、七瀬さんの横は出るんだ女神様ですね。二郎くんともでも並び打ちしてるよね。結構全く勝てないですマジで二郎さんとの近くで打ってる時、うん、二郎さんだけ出てます。だってもうずっと喧嘩してるからじゃん。もう仲良くやれば出るんだよ。喧嘩二郎さんが一方的になんかこうやんのやんのふっかけてくる。そうなんです、圧がすごいんですよリプレイ。ちょっと私が当てるまでゆうちゃん頑張ってて。はい、終わらせません。誰もいない。597枚です。同じぐらいです。うわー、やってしまった。ほんとあのランプ何だったんだろう。当たりだよってゆうちゃん当たったよってお知らせでした。そんな癒しのランプがあったんですね。そうだよ。新職役一発つも、もしくは子役二連が最終ゲームに引く。やっぱからくりよりなんかむずく感じますよね。子役重いからかな。そらそうか。おーしゃい、最高。からくりとの違いはまだ続くことです。あ、レア役やからや。ボーナス取った。ここここで追加投資、総投資9本です。ただボーナス2つはでかい。ラッシュチャレンジ1個は取れるでしょう。リプレイで8分の1、もしくはジャックレア役で 30% 3分の1ぐらい。まあ、だからメインはリプレイ、もしくは G 侵食役。僕に任せてください。さあ2個目、赤。そう簡単にはいかんか。さあラッシュチャレンジ取れました。なんとか G 侵食役からです。これで AT 通せばとりあえずプラスにはなります。頼めよ。今度はねリプレイ引けば 20% 弱ぐらい。ベルで8分の1あります。外れはダメ、外れは一番ダメ。あー来た、最高。一発目のベルから8分の1取れましたと。素晴らしい。終了画面2連続真珠。まあ、あんま推測的には良くないですね。周りもそうですけど。ここのゲームで、いろいろ引くの大事。初期ゲーム数とか変わってきますから。リプレイでいいのよ、リプレイでいい。超えろ、頼むよ。いやーダメ、ベルじゃダメなのよ。なかなかダメ、ベルじゃ。ただ50ゲームで始まったからといって簡単に終わるような台ではないですよ。そう簡単にはいかんよな。503枚終了です。今回のキーワードはう。南国とかですから埋まってるやん。麻雀ファイトクラブ覚醒ですら埋まってるやん。こんなんも飽きたいないで。ほな世の中に来た。飽きました飽きました。よいしょっと。
こんなもんもうデートとかじゃないんでね、あの空いてる台座るしかないんで、はい、なぜなら次いつ空くかわからんからです。キンパルおー、チェリーをここで来ました。あ、変換してくれたよこれ。神チェリーじゃないですか。ウェーイ なんかぬるくないですか、そんなに